皆さんどうもこんにちは、ビューティーです。今回はフェアリーテイルのファミ通紹介をしていきたいと思います。フェアリーテイルのゲームが RPG になりました。魔導士と共に戦いの舞台に出ましょう。依頼をこなしながら崩れてしまったギルドの再建を目指すのが物語の大きな目標です。フェアリーテイルの最大の魅力である個性豊かなキャラクターたちも数多く登場します。ではそのキャラクターを軽く紹介します。夏ドラグニル、キャラクターボイスは柿原哲也さんです。まあ、炎のドラゴンスレイヤーで高い戦闘能力を持ちますが、乗り物酔いをするという弱点があります。そしてルーシーハートフィリア、キャラクターボイスは平野綾さんです。異世界に住む精霊と異精霊を召喚する精霊魔導士です。そして続きましてグレイフルバスター、キャラクターボイスは中村雄一さんです。さまざまな形の氷を作り出して戦う造形魔導士です。そしてエルザ・スカーレット、キャラクターボイスは大原さやかさんです。フェアリーテイルの中で最強の女魔導士です。剣や鎧を付け替えながら戦います。続きましてウェンディ・マーベル、キャラクターボイスは佐藤さとみさんです。夏と同じドラゴンスレイヤーで、ウェンディの場合は風を操ります。その他にも補助魔法とか回復魔法とか使えるようですね。もちろん人気のエピソードを追体験できます。大魔と演武が本作のメインストーリーの一つになります。まあ、その前にもなんかグリモアハートのハデスとの激闘もあるようです。あの必殺技ももちろん登場します。まあ、その中でも有名なのが夏の雷炎流モードなどですね。そうですね、ギルドも街も歩き回れます。プレイヤーがフェアリーテイルのギルドやギルドにあるマグノリアの街を自由に歩き回れる点も本作の魅力です。ギルドのリクエストボードには様々な依頼が届いて、それをこなすとギルドランクが上がります。依頼によって様々なエピソードが展開して、仲間との掛け合いも楽しむことができます。そして、開発状況は 50% です。海外でも人気のあるフェアリーテイルの初めての据え置き型のゲーム化ですね。特徴であるキャラクターの魅力や余白力の魔法にこだわって絶賛開発中だそうです。まあそうですね、フェアリーテイルで一番好きなゲームがカルギア大聖堂ですね。あれは本当に面白いです。あれは基本格闘ゲームとかハンティングゲームが多いフェアリーテイルが RPG になったということで、まあ今後楽しみなところがありますね。まあトリコもハンティングゲームがありますからね。まあそれはさておき、まあこの5人以外にも多数の魔導士が登場すると思われますね。まあまあ基本 RPG ということで、まあそれぞれに役割があると思いますね。まあその能力のがどのような感じになるかはまた次回わかるといったところですかね。というわけで今回はこの辺でフェアリーテイルのファミ通紹介を終了していきたいと思います。見てくださった方々、ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録および SNS での拡散をよろしくお願いします。